お、なんか下ですごい燃えてるけどあれ。あれは何だろう。まだ違うんです。演出か。何この光景。かっこいい。こんなのあったっけ？もったいないことですけど。アンパンマンは肉眼で見た方がいいな。ガリレオだ。だって。